その純白の翼、ついに降り立ったか。客人か、珍しいな。こんな辺境の地だからな。辺境か、かつては文明の中心だったのだぞ。ほんの何百年か前までここには人類最大の都市が栄えていた。今は昔だな。ああ、何もかもカオスに飲まれ失われた。我々調査隊はこの地を襲ったカオスの惨禍を長年にわたり調べているが、ふと気づいたら気が遠くなるような歳月が過ぎて、調査が進んでいるのか退いているのか、もはやわからなくなってしまった。あいにくここらに大したものは置いてない。偏僻な場所だからな。まあ畑で野菜くらいは取れるがな、評判は悪くないようだ。畑に余裕があったら使わせてもらえないか。好きにせ。
この辺りの野菜はどの程度で収穫できる？半日というところかの。この辺りの野菜はどの程度で収穫できる？半日という。あ、こんにちは。ギサール先生の助手と、あんたは？私はチルダ、ここの医者だよ。ちょっとした問題が持ち上がってね。助手さんと相談してたとこ。その犬、怪我をしているのか？そうなんです。たった今見つけたんですけど、かなり衰弱してるみたいで。かわいそうに。だがもう安心だな。医者と獣医が揃ってる。ああ、助手さんがいい薬を知ってるってさ。さすが獣医さんだ。まだまだ見習いですけどね。ギサール先生の用事さえなければこの子が治るまで見てあげられるんですが。とりあえずこの子はうちで預かることにしたわけ。私は獣医じゃなくて人間の医者だけど、助手さんが教えてくれた薬を調合して飲ませるくらいはできるからね。それはよかった。もうすぐ元気になれるな。だといいんだけど。どういう意味だ？切らしちゃってるわけよ、薬の材料。それで困ってるわけなんです。材料集めぐらいなら手伝えるが。助かる。ひとっ走り頼むわ。何、この世の果てまで行けとは言わないからさ。必要なものは助手さんが全部教えてくれたよ。この子結構できるね。いえ、まだまだ勉強中です。でもこの子の症状はわかります。薬さえ飲ませれば大丈夫だと思います。何がいるのか教えてくれ。これをチルダに届ければいいんだな。助かります。どうぞよろしくお願いします。では私はここで用事を済ませたらカンパスファームに戻ります。私たちの主な任務はカオスが時空に及ぼす影響の。ありがとう、ワンちゃん。これで元気になるよ。じゃ、早速。驚いたね。もう聞いたのかい？これでクレハも一安心できるね。クレハ？誰のことだ？誰って、こないだ会ったじゃないか。ギサール先生の助手だよ。そうか。13号って番号しか知らなかったんだね。たく、ギサール先生もいい加減名前で呼んでやればいいのに。クレハはもう立派な助手だよ。確かにまだ危なっかしいとこもあるけど、わかんないことがあれば正直に先輩に聞くし、なかなか筋がいいよ。さてっと、これでもう安心だ。カンパスファームに行ったらクレハに伝えといてくれるかな。ああ。それと余った薬はあんたが取っときな。なんかの役に立つかもしれないし。掘り出し物置いてあるよ。また来てくれ。掘り出し物。
た来てくれ。向こうに飛空艇の残骸があるだろ。あそこに住んでるおっさんがいるんだが、それが本当妙なやつでさ、中にこもったきりめったに出てくる様子もない。一体どうやって生活してんだか。訪ねてくるやつもいなかったが、最近女の子が出入りするようになったな。うちは旅人の味方ってくかい。ありがとさん。悪くない勝利。墜落した飛空艇の残骸に変わり者の親父が住んでるんだ。墜落した飛空艇か。改造されてますね。人が住んでいるようです。
つ。帰ってくれ。ここで会えるとはな。この子は眠っている？ああ、世界が壊れたあの日からな。ドッジは何百年も眠ってんだよ。生きてんのは体だけだ。魂がどっかに行っちまった。そいつは？魂の箱だとよ。この箱に魂のかけらを集めれば、ドッジは目を覚ますそうだ。嘘か誠か分かりゃしねえがな。誰にもらったんだ？ルミナ、話は終わりだ。こちとらドッジのことで忙しい。ホープ、ドッジの容態について分析してみる。古い仲間に大事な息子だ。僕にとっても同様ですよ。調べておきました。ドッジ君、かなり得意な状態ですね。体には何の問題も。あらあら、これは奇遇でございますこと、解放者様。しらじらしい芝居はやめろ。大方ここにいたのも偶然じゃないんだろ。つまりこの私がドッジ君の魂をここに隠したって言いたいわけね。いい読みだ。その読み外れ。でも偶然じゃないのは当たり。ここで会ったのはあなたを見張っていたからよ。あなたがサッツを救えるかどうか心配で。ドッジではなくサッツをか。どっちもね。坊やの魂はあんなありさま、パパの魂は潰れかけ。あなたも気づいたでしょ、解放者さん。夢すら見ない昏睡状態。まさに魂が体から抜けたような状態です。ルミナにもらった魂の箱とかいうものが何の役に立つかも不明ですが、今のサッツさんは藁にもすがる心境でドッジ君の魂のかけらを探しているんでしょうね。手伝ってやりたいが何の手がかりもない。サッツに詳しく聞くべきだったな。あの様子では話してくれなかったかもしれないが。
賊さんたち。さあ遺跡で怒られて笑っちまったよ。大昔の落書きを汚い手で触んなってさ。さっさと買っていけ。まあ死なずに済んだな。私ユスナーンで父親が成功して何不自由なく暮らしてきたの。そんな私でも見たことのないような財宝ここにはあるんでしょ。狩猟が帰るまでは俺が仕切らねえとな。再会らしい再会ではなかったな。サツはひどく追い詰められてろくに話もできなかった。息子のドッジが何百年も寝っぱなしだもんね。あの親子のことは私もとっても心配してるの。力になってあげたいけど私には頼ってくれないのよね。ドッジが目を覚まさないのは体から魂が抜けてしまったせいらしいな。そうなの。しかも5つに分かれて世界中にバラバラに散らばっちゃってるの。それがおじさまの集めてる魂のかけらよ。5つのかけらが揃ったらあの子を起こしてやれるのか。もう一つ魂の箱というものがいるけど、これはサッズおじさまが持ってるわ。だから私たちに手伝えるのは5つのかけらを手に入れておじさまに渡すことね。そういう事情だったか。お前に聞いてよかった。サッツには聞きそびれていたんだ。お役に立ててよかった。あと実はね、かけらの一つはもう見つけてあるの。名前は笑顔のかけら。おじさまに渡したいんだけど、それは物質じゃないの。だからあなたに預けることもできないのよね。それをサッツに渡す方法はないのか。あるわよ。でもちょこっと必要なものがあるの。この祈りのキャンバスをご覧あれ。ものが揃えば笑顔のかけらを取り戻せるわ。あの子とサッズおじ、
を取り戻す。朝6時には箱舟にいなければなりません。神に祈り世界の死を送らせないと。セラ、私の声が届いているか？聞こえる、聞こえるよ。お姉ちゃん、やっと、やっと会えたね。もうすぐ帰って行ける。遠い彼方にずっと離れて、話したいことたくさんあるよ。ああ、私もだ。変わらないね、お姉ちゃん。こんなに久しぶりなのにあんまり嬉しくないみたい。まさかそんな。嬉しいよ。私は喜びを表に出すタイプか。そうだね。いくら嬉しくてもはしゃいだりしないのがお姉ちゃんだもんね。子供の時からずっと気持ちを外に出さなかったし。でもね、私がまた蘇ったらちゃんと笑顔で迎えてほしいな。確かにセラの言う通り、私は物心ついた頃から自分の感情を抑えがちではあった。
けれど今はセラと出会えた喜びを抑えたというよりも喜びを感じることができなかった。セラへの思いが心から駆け落ちたかのように。今日も帰ってこれましたね。バニラさん、無事で良かったです。思い出しますね、昔のこと。バニラさんとファングさんはクリスタルになってずっと世界を支え続けてきました。僕たちは仲間だったのに、二人だけに全てを背負わせてしまったんです。だから今度は僕らが二人を助けなきゃいけない、そう思ってます。滅びの日が訪れればファングはバニラを救いに行くだろう。必ずな。ライトさんはどうしますか。レテの禊を止めますか。神の意志に背くことになりますが。忘れるな。私はセラを人質に取られてるも同然なんだ。神に逆らう自由などない。つまりセラさんのことがなければいつでも裏切る用意があるってことでしょうか。鋭い質問だな。私を信用できないか。ごめんなさい。腹を探ろうとかそんなつもりじゃないんです。たとえ真意に背くことになっても僕はライトさんの側につきます。